収容者の体調の何だろう責任だったりとか食事の責任生活の責任っていうのは入管にあるのにそれを何だろう徹底 してないというか管理組織制度を中心とした申し出だったんですけど仮放免制度って今まで運用されてたものはもう本当に瀕死の状態になるとか、まあ、でその大きな病気を抱えてしまってそこに収容所にいられない出ざるを得ない状況になった人のみだっていうところを本当にきっぱり入管の人が言っていたのがすごく印象的で、まあ、その個人の権利とかをないがしろにしてただ粛々と、まあ、決められた法律をいい悪いに関わらず運用していくだけだっていうようなことも、まあ、その予約ではあるんですけど言っていたので、まあ、そういう人権を軽視したことは本当にひどいと思いますし日本に難民として来てこうなんだろう日本人の誰も知らないそれで収容されてしまったらやっぱり誰にも管理人になってもらえないそういう人たちに対してどうするのかって言った時にやっぱりもう収容するか帰ってもらうしかないっていうので本当にこうなんだろう人間の尊厳だったり人権っていうものを本当にどう考えてるのかっていうことだったりこうあと非収容者に対してもこうなんていうんだろう基本は管理措置制度が主要というかを基本としてまず救済措置を取ってそれがもし難しければ仮放免っていう措置が来るっていう話がこうあった時にこの仮放免をするときはこう体調が悪くなったら仮放免するとか、そういうなんだろう体調不良も前提としてこう仮放免するかどうかっていうことも判断されていてそれは本当になんていうのそれを前提にしてはいけないし収容する権利は入管にあるからこそこう収容者の体調のなんだろう責任だったりとか食事の責任生活の責任っていうのは入管にあるのにそれをなんだろう徹底してないというか体調不良を前提としてるっていうことはそれはおかしいんじゃないかな。